回の燃やすのいけますね。まあ切ればね。いなかったね。そうですね、当たりが一回来ましたけど。嘘。ああ、わかんないですけどね、目がかりかもしれない。目がかりだね。そう。やりたくねえそれ。キャンプでビール一本しか飲まないよあの子っていう。そんなんでブレるわけないでしょ。それでここまで登録者も増えたんすか。8万人。そんなわけねえだろ。何回これますよ。死んでる。アスワさんに岩下の新生姜でガリサワーをいただきました。うまいわこれ。ガリチュウ。うまいっすね。なんか海苔は梅干しサワーと一緒だから。ああ、そうですね。こっちの方がなんか刻めるし手軽よ。はい、梅よりいいかも。ね。はい、お店でもたまにあるんだありますね、ガリサワけど、なんかでもなんか甘ったるいんだよ。ー。甘い。そう。変な甘さな甘いっすね、お店のやつ。これ買って刻んでパッと入れときゃさ、いつでも飲めますそよね。こからボーンって入れよう。こっちの方がうまいんだよ。そうでしょうね。塩味が。つまみいらないやつ。うん、一番やばい。これはうまい。海水でカップヌードルを食べようと思います。あ、砂入った。ここじゃすくえんな。よいしょ。よいしょ。あー、濡れた。よし。はい。喋ってました。
いや海水汲んできて、海水でカップヌードル食おうかなと思って。しょっぱいよ。しょっぱいですかね。え、しょっぱいよ。水忘れちゃったんですよ、買うの。あるよ。いやちょっと海水で食ってみます。いい動画になるかもね。はい。足べっちゃべちゃになりましたね。海水食うまでに。それでうわーって言ってた。はい。喉乾きますね。あね、言いますよね。今海水をそうそうそうあばよ。カップヌードルに注ぎました。阿蘇さんが今生配信をやっておりますね。やってます。取り返し。靴がびしょびしょじゃ。海水を汲む時の靴がびちゃびちゃになった。はい。こういうしょっぺうわまずっ最悪じゃまずっ。どうですか、二口目は。味もなんもないです。もいや、その美味しいシーフードの味がうないです。塩水でかきされた。は一回すすってみてください。ちょっとだけ。スープだけ。い。いやもう最悪じゃもういらんもういらんまずっ。コンコンさんありがとうございます。ナイスコメント。想像力なさすぎだろうって。いやいやめちゃくちゃまずい。兼六帰りに美味しく食べ大本にシーフードヌードルをいただきたいと思います。お願いします。本当に。すごい。今の一連が、カップヌードルに海水を入れて食べてみた。お、500人の方が見てくれた。なんでだ。言ったじゃん、一口目。どう？まずい。いやもうこれ食えないわ。いや、やめた方がいいって。塩分濃すぎてよくないよ。本当にまずいです。っていうか、しょっぱすぎるんだよな。うん。もう塩で全部飛んでるうまいのが。あ、勉強になりましたって言ってくださってる方もいやよかった。もうそれ以上食べない方がいいよ。もう食べません。食べれません。あ、そっから水を足したらどうだっていう。ぬるなるがそうね。それはまあ無理ですよね。ね。お盆のやつでしょ。ああ、そうだ、知ってますね。好きは好きなんですよ僕も。どういうこと？だから家族娘とか嫁がいる時は見るんですよ。うん、あ、大和チャンネルさんからいただきましたね。マトチャンネルさんからいただいて、ヤマトさんでしょそれ。はい、ナイスパでございます。ふとしたに LINE を見てもらいたいと思います。LINE。はい、ケンジさん。ヤマトさんが変な怖い写真いっぱい送ってきた。違うんすよ。下山さんとひろしさんがほんまに寝る時出てくるんですよ、あの写真が。目の怖い写真、目が真っ黒のやつ。ああ、ありますね。描いた絵みたいなや
そうです。ね、ぐちゃぐちゃみたいになってる。はい。ね。あれがいっぱい10枚ぐらい今入って山瀬さんはスパチャを使ってでもそれを見てるんですか？マジで腹立つわ。こびりついたわ脳裏に。見た。見ちゃいましたよ。それがだから海から這い上がって出てくるって思って言ったスペースもう見ん。死んでもうスマホ見ん。絶対見ん。うわもう最悪じゃ。一個だけどえらい写真あったわ。怖かった。めちゃくちゃ怖かったっす。じゃあ俺見たいわ。じゃあ見して。いや開きたくもないんですよ。もう見ることになるから。怖かった。怖いっていうかそのインパクト的なのが目が真っ黒のやつ。海が映ってる。田中さんと同じ目しとった。それは田中さんに失礼だよ。田中さんまあ井口と井口と同じ目して同じ目ですよ。怖かった。めちゃくちゃ怖いんですよ。じゃあちょっとこの生配信見てくださってる皆さんが見たいって言ってるんで、今度は見なくてもいいからここに映させて。じゃあそれ浅輪さんがいじってもらっていいですか？ああ、もちろん。怒るだろそれ。それ山さんに怒ってください。あんたにも怒ったらロック画面にしやがって。治りました。直しましたよ。ああ。なんかちょっと操作ミスでそうなっちゃったんですなるわけないだろ。けど。すいません。なるわけないだろ。もうまぶた閉じたらまだ出てくるもんあの映画。満島さんか。レモン炭酸で割るって新生姜燃やしたろか。燃やしたろかい。おい。燃やしたろかい。俺のどこを燃やすんですか？そのレモン炭酸燃やしたろかお前の液体を。液体を。すいません、もう皆さんもう一回携帯借りた方がいいですよ。山内さんから変な目の怖いやつ。目なんすよ要は。いや、山さんはよくね。あんたもよくないよ。